こんにちは、スリーです。はい、どうも、バシです。はい、今回はですね、はい、サーブのスピードアップ講座。サーブのスピードアップ講座、やっぱ速いサーブ打ちたいでしょ。そうね、やっぱね、うん、やっぱりね、うん、だからこのね、サーブをね、速く打つもう最大のコツは、この肩から肘で最後に、まあ、リストワークっていうね、ここが滑らかにいくと速度出るんです。はい、で、特にこのラストのリストワークで、こんな手首こんなんしないんですよ。たまにスナップ利かして打とうとしてる人いるんですけど、あ、うん、そんなことしたくなりますよね。なります、うん、でもそれって結局あの手首痛めるし、そうね、こんな一番細い部分を使うなんてね、すごいもう何ですかね、体へのね負担が大きすぎるんですよね。なるほど。 でだからといってね、あのここをね変に固めすぎると全部の衝撃が肘に来て、どうなったんでしたっけ。点数肘になります。なったんですね。はい、バッシーさんは見て、さっきスルで見てたらここで強引にこうピタッてこう止めてたんですね。そう、さ、こう、そう、そうね、そうなってるからここが痛めると、うん、要は肩から肘で終わってたんで肘に負担かかると、ね、だから良くも悪くもこう逃がさないためなんですね。こう重さで自然と。そうですね。ちょっとやってみてください。もう一回この時にやっぱりここが残ってるんですね。ね、うん、でなぜかというと、ずっとこの手の甲が上向いた状態で最初から最後にこういってるんですね。はい、はい、だから結局ここは動いてないんです。なるほど。だからリストワークはうまく使えてない。ほう、だから本来はこういう風になったら、今バッシーさんこうなってましたけど、私見ててください。なるほど。もうこっちに逃げてる。こっちに、ね、そうそうそう。でだからといってよく、うん、こうやる人がいるんですけど、これは問わないですからね。でも手首だけやっちゃう人ね。あ、ちゃんと肘から来て最後にこう出ないといけないんで、これ結構伝えるの難しいんですよね。だから形から入ると怪我のもと打てないと。なるほど。だからちょ簡単な方法として、はい、まあ、ある程度その包丁の持ち方、コンチネンタルに近い持ち方でいいんで、こう短く持つと、うん、で包丁持ちですね。わからなかったら利き手でこうラケットサイドにこの、親指と人差し指は、ね、うん、この V の字になっているところをこうスーッと下げて握ってあげると。この状態で最初もうボールがあるとしたら、この角で行くようなイメージで素振りするんです。ああ、なるほどね。そう、縦に振る感じ。でも実際こうやって打ったら本当にこうなるじゃないですか。そうだね、そのまま当たる ね、うん、でも手の甲はどっちかというとこう、うん、さっきみたいにこう上じゃなくてこう横向いてますよね。そう、だから、ね、そうです、うん、でも今のワッシーさんみたいに最初からこの手のひらをこう開いてやると、この手の甲が上向いちゃうんですね、うん、だからこう痛めるんです。だからイメージとしてはこういうイメージなんです。そうね、普通はこうね、でワッシーさんもこうなってるんです。こうね、でもイメージは横からこう入りたいんです。なるほど。そう、これをこっちから行くと痛めちゃう、ワッシーさんは。だからイメージはこっちから行くイメージ。一回やってみてください。じゃあやむと、もうまっすぐ、そう、この感覚なんです、サーブっていうのは。わかります。はい、そうそう。だから今までと違うでしょ。今まではこっからそんなんか余計なことして痛めてたんですね、うん、そうか、ね、そう、そう言ってたでしょ。こうね、出そうとしてもそうそうそう、ね、出そうとしてもね、無理やりのように。そうなんですよ、うん、だから今のバッシーさんのスリー見ててもこっからもうすでに手のひらから言ってたんです。そうそうそう、それはこう痛めちゃいますよね。だから横から入るのがまず基本位置。でもこれだと角でサーブ当たっちゃうじゃないですか。そうですね、どっかで開かなかったね。そう、だからこっから最後の当たる瞬間だけ開くんです。こう、こう当たります、イメージ。こうなんですよね。なるほどね。そう、だからそれまではこう行きたいんです。でそっからこう来てから最後にこう一瞬こう開くんです。その時にこう、そう、当たる、うん、でその後は自然の流れだとこっちに行くんです、うん、だからこういう感じなんです。こうやって当たってこういくもの、こう入ってたらね、はいはい、こう入ってたらこういったらこのまま流れ上こういくもんなんですよね、うん、それを最初からこういくと、ね、もうずっと手のひら向いてるからこういっちゃうから痛めると。なるほど。1は横からで当たる瞬間こう開いて、その開いた流れでいくと自然と手首は変えると。だからこうやってプロネーションっていうのが、ね、使えて速いサーブが打てると。でラケットが落ちるわけですね、勝手にね、もうね、こうポロンで。一回やってみると、横から入って
もう一回このボールアウトしたら角でこういって最後の最後に一瞬こう当たってからこうなんです。なるほど。わかります？我慢して、そういうこと。こう。そうなんです。それまでワッシーさんは最初から手のひらから向かって、こう言ってから何かの知識で急にこんなんしようとするから、ここは伸びて痛いんですよね。わかります、自分で。ここからだってもうここを出そうとしてたもん。でしょ、こうなってる。こうやってもう自分でからこうやって出そうとして、カメラ見えてないです。ああ、ほんまやで。ね。手のひらから、もうこう。開いてたから自分でしょ、開いてこのまま行くからこれをもっと耐えて、そうそうそう、この最後に開く、そうそうそう、で、そう、じゃあ自然と行くから肘が抜けるから肘が痛くないんです。なるほど、わかります。これさえやってたら手の肘にはなってなかったかもしれないですけどね、うんうん、今知れてよかったと思うんで、そうですね、だからぜひ手をかけてしましょう。いやいやいや、はい、こんなに普段から近くにいるのに、なんで教えないのか。いやいや、違う。何ですか？すごいいじめてくんなと思って。いじめる？いじめてない。いじめてない。はい、心配してるんで。肘痛めて心配。愛情？肘を痛めてかわいそうなんで、正しい打ち方を伝えてるだけなんで。ああ、なるほどね。はい、全然いじめとかじゃない。ああ、ほんま。はい、ぜひぜひ。これをね、これからはこれを意識して、はい、ね、やってみてください。ください。はい、ではありがとうございました。ありがとうございました。概要欄のテニス上達法もチェック。